本気なら見せてもらえますか？じゃないですか。僕です。石井ですよ。聞いてっていただけるんですか。私は確かに以前あなたに言いました。一度でいい。死ぬと分かっていてなお溺れる人を助ける人間が見てみたいと。しかし七の目から光を奪ったのは私なの。それに別件でね、大金がいるの。バカだから考えるのめんどくさくなってね。知ってた？生命保険自殺でも降りんの。この道長生きするつもりもなかった。ただちょっとここんとこちょっとね、夢見ちゃってたのよ。わかりました。あなたのお芝居はなかなかです。金が作れなくて私の道場を引こうとしてるんでしょう。まあいいでしょう。角膜の順番を入れ替える手数料はもう少し負けてあげてもね。マリア。え？マリア。ああ、マリアさんですか。おかしいでしょ。どうして、あなたにぴったりですよ。寒いですね。そろそろ時間だ。私は行かなくちゃ。じゃあ。愛してる。
不思議なことに君のぬくもりは伝わっているのに、なぜか君の姿はどこにも見えない。愛しいマリア、君の姿はどこにも。マリア、今の僕は消えかかる物語の羊飼いだ。もう助けを叫んでも誰も振り向きはしないだろう。あなたは死ぬ気なんかなかったはずだ。私はそんな人間を信じない。そんな人間がいることを。愛しいマリア、君を幸せにすると誓い、一方で欺き傷つけたこの僕を。間に合ったからよかったのもんの、目が見えない子を殺しちまうなんてちょっと考えられないことでしょ。本当にお詫びのしようもありません。泣くやつがあるか。泣いて済む問題じゃないんだ。とにかく養子縁組は切らしてもらいますよ。それにお宅での仕事も。でも訴えたりする気持ちなんかありませんから。花ちゃん、こんな私を雇っていただいた上に養女にまでしてくれたんです。恨んだりしたら罰が当たります。かわいそうなのは
おじさんたちの方ですから。奈々ちゃん、せっかくこんないい子がうちの娘なんだ。今までありがとうございました。内藤さんなら分かってくださると思うんですが、色のない世界というのはやっぱり味気ないですからね。もしできるなら1分でも1秒でもいい、眩しい太陽を見上げてみたいんです。おい、何やってんだよ、何やってんだよ。まだ起きてたの？ああ情報？ああ不景気でね、店閉めちまうことにした。そう。心配しなくていいよ、お前一人ぐらい食べさせていけるからね。私も寝るかね。うん、さあ上がって上がって、うん、気をつけて。田舎町じゃすぐ足がつくわ。やっぱり地方都市の方が。二人で静かに暮らしましょう。心配しないでも私がずっとそばにいるわ。シロは働かなくていい。逃げなかったら。何言ってるの、殺されるわよ。マリアさんもお金なんとかするとか言ったくせに。マリアが結局見捨てたのよ。明日の夕方新幹線を取っておくわ。待ち合わせして別々に行きましょう。つけられてるとまずいから。私はあなたを決して見せたりしないわ。全身打撲で全治2週間だってな。誰に？名車さ、吉田って言ったから。どうして？ん？妹さんの目のこと、難しい手術だったら知り合いの医者を紹介しようと思って。
入院してることは家族に知らせてないのか。必要ない、もう歩けるし今日にでも退院するつもりだから。お前自分から飛び込んだらしいな。お前調べてほしいことがある。あいつがなぜ自殺なんか考えたのか。誠一さん、いい加減にあの女のことは。調べてくれ。すぐに。はい。どなたですか？母は今外出して。奈々ちゃん、高村さん、アパートに行ったらもう引き払ったって聞いたんで。ええ。お母さんと暮らしてるの？お姉ちゃんから何も。何かあった？いえ。僕もマリアンとか出たんだ。え？もうだいぶ前に。喧嘩でもしたんですか？いや、まあそんなとこかな。私に仲裁してほしい？ああ、もしできるなら。いいですよ。そうだな、高村さんが謝ってたってまずそう言います。あ、それからできれば元通り仲良く暮らしたいって。そう言っちゃダメですか？僕を忘れないでくれ。僕という人間がいたことを忘れないで時々は思い出してほしい。できれば二人がいい頃だった時の僕を。高村さん、僕は決して忘れない。マリアにそう伝えてもらえるかな？ちゃうんですか？ただいま。ああ、そっか、ブルー。私だけど、母親よ。死んだ？あ、ダメですよ、関係ない人は。娘やの？ガス臭いって隣の人から苦情が来ましてね。ノックをしても返事がないんで。はい、会長。部長、ん？娘さんが。砂田マリアさんですか？どうぞ。
ご苦労さん。お母さんに間違いないですね。あなた宛に遺書がありましてね。連絡先が表に。どうやら男の方は死後5日ほど経ってますね。死因は？いや、詳しいことは解剖してみないと。ただ腹部に2度の大きな手術跡がありますので。病死ですか？ええ、おそらく。じゃあ同意心中と見て間違いは。マリア、とうに死んだって嘘をついてたけど、この人がお前の実の父親さ。マリア、きっとあんたには何が何だかわからないだろう。この人、いや、お前の父親である葛城和人は、前にも話したように、若い時はかなり売れた映画やテレビの台本書きだった。私もその頃、世界もまるで自分が演出してるんだと言わんばかりのその人の才能とエネルギーに簡単に枯れちまったのさ。それでもわかるだろう。いい時なんてそんなに長くは続きはしないのさ。派手に遊んで借金をして、しまいには周りに誰もいなくなっちまった。表面とは裏腹にとっても寂しい人だったから、神経を病んで、お前がお腹にできた頃にはもう一言も口を開かなくなっちまった。いや、開けなくなって、そして私も疲れて、葛城を捨てて全てを承知の上で結婚してほしいって言ってくれた奈々の父親砂田と一緒になった。砂田はとても優しい人だった。お前のことも実の娘のように可愛がってくれた。けどお前はきっと心のどこかでそうは感じてなかったんだろう。ナナが生まれてからは特に。しばらくして偶然再会した葛城はまるで廃人のようだった。医者はもう何年も持たないだろうって言っていた。私は葛城のためにアパートを借りて最後まで見とろうと思った。きっとマリア、お前にはわからないだろうけど、人間はある期間を過ぎたら、あとはどうでもいい時間なのさ。それにこの人はダメな人だから、一人じゃあの世だって生きちゃいけないだろうから、私の目はナナにやっておくれ。それが砂田に対するせめてものお詫びだから。淀んだ私の目が、あの子の綺麗な目にもしも合うのなら。マリア、ナナのことは頼んだよ。そしてお前は決して私と同じようには生きないでおくれ。手術は明後日だから、それまで私んとこにね。一人で行けるね。お姉ちゃんは？少し遅くなるから先寝てな。けど、どうしてこんなに早く手術が？亡くなった女性があなたと同じ年でね、親御さんが同じ年ぐらいの子に角膜をとおっしゃったんですよ。
検視が済んだ後だったんで時間を気にしていたんですが、角膜は何とか使えそうです。1円なってないんだ。退院したって聞いて。姉ちゃん入院してたの？食当たりで一日だけね。すみません。大変だね。いえ、もう慣れましたから。明日手術するんですよ。もしかしたら見えるようになるかもしれないんです。きっと成功するよ。角膜か？はい。ちょっと出ない？母が死んだの。ナナにはまだ知らせてない。手術が終わるまで動揺させたくないから。お骨を。
妙なとこを付き合わせちゃったね。あんなところ一人じゃ誰だっていいがさ。おふくろさんに頼まれたんだろ、妹さんのこと。だったらもうお前が死ぬなんてことはできないな。高村のことは心配するな。実業家っていうのは総会屋も含めて俺の世界にも通じてる。助けてくれたの？どうして？インコをもらったからな。ブルーは出店で800円だよ。2000万もしない。値段は買い手が決めるもんだ。他人にはつまらんもんでも。お前は自分で思うよりずっといい女だ。欲しいものなど何もない。何も。うちまで送ろう。ねえ、質問。世界が滅びて船が一艘あるの。自分の他に一つだけ選んで乗せていいとしたら、どれを選ぶ？馬とクジャクとトラと羊。何なんだ？いいから。羊かな？どうした？あんたも寂しいんだね。シロはいるな。あんた何の？警察だ。いないわよそんな人。シロ逃げて。麻薬取締法違反の容疑で逮捕する。あなた。シロ。シロ。どけ。刑事だったって思い出して変なこと頼んで。買ってきてくれましたか。足タオル巻いて縛って。さあ、ひでえな。まるでイエス様だ。あとはかなり衰弱してるから本当は点滴が必要なんだが、まあ肺でも作って口に運ぶ。最初はすぐに入っちまうだろうけど。垂れ流しでも構いませんが、下の世話もあんたが。どんなに苦しんで暴れても決して紐をほどいちゃいけません。あとは体が持つかシャブが抜けるかのどっちかでしょう。それじゃ私はビジネスホテルにでも泊まりますんで。ありがとう。どんな依頼でも受けますよ。探偵というと聞こえはいいが、まあ要するに何でも屋ですよ。ただ、あんたたちのことは多少
気にはしてましたけどね。警察にいた鎌倉はいない。どういうこと？じゃああいつは一体誰なのよ。まさかマリアの。はい、私だ。今夜いつものホテルで話したいこともあるんだ。私のとこに来て。私もあなたのことを考えていたの。そうか。ええ。何年くらい？前科もあるから 2,3 年は食らうだろうな。バッグの中の手紙出しておいてもらえませんか？あの展示のか。内藤さん、お元気ですか？私は今日角膜移植の手術をします。多分失敗しても成功してもこれが最後の手術になると思います。もしかしてもう一度子供の頃に見たお日様や茜色の夕日や夜空の星たちが目の中に飛び込んでくるかもしれないって想像するとドキドキします。反面ひょっとしてやっぱり見えなかったらと思うと。けどそんな風に考えるのは贅沢ですよね。世の中にはもう治る見込みがなくても一生懸命生きている人がたくさんいるんですから。内藤さんもきっとそうでしょ。一つだけ心に決めてることがあります。もし見えるようになったとしても決して見えなかった時のことを忘れないようにすることです。優しくしてくれた人たちのことを忘れないように。眩しい光に今度は心の目を閉じてしまわないように。なぜこんなことを。警察病院のが良かった。食欲なんかないよ。少しだけでも。マリア、まだ僕、いや、長野の山村にね、温室栽培をしてる古い友人がいる。何もないところだが、出所したら手伝わないかと誘われていた。そこにはきれいな水といい土もある。君が好きな焼き物もできる環境だ。いいお話ね。でも勘違いしないでほしい。私は君を誘っているわけじゃない。これは命令だ。君は誰も愛せない。もちろん私のことも、そして高村史郎のことも。
どうかしら。君が愛せるのは他の誰かを愛している男だ。妻を愛していた時の私や今の高村史郎だ。しかし君は錯覚している。それは愛ではない、歪んだ自己否定だ。私はそれを封印する。私が焼いたのよ。そこに行けば私は幸せになれるかしら。少なくとも平穏な心は取り戻せる。そう。あなたはいい人ね。バカがつくほど。何を。すぐに楽になるわ。虫唾が走るわ。あんたの石像には。お望み通り長野の山の中にでも埋めてあげるわ。奥さんのところに行くといいわ。手術は一応成功しました。あとは角膜がうまく適応して拒絶反応がなければ。一つ聞いていいですか。え？あなたのお母さんは一緒に亡くなった人を本当に愛していたんですかね。それともそれが自分の運命だと。さあ、あなたも少し休んだ方がいい。そうもいかないの。あくれよ。大丈夫だから。薬くれ。少し変わりましょう。あなたの方が倒れちまう。元気。体は丈夫なの。私はあなたのことを金目当てで著名なピアニストを誘惑したよくいるアバズレだと思ってました。どうやら誤解してたようだ。あと 2,3 日が山でしょう。
オリオンっていうのは狩人でね、月と狩りの女神アルテミスに愛されたけど、兄アポロンはそれが気に入らない。マリア、君には何て言っていいのか。シロ、ここで別れよ。そうだね、仕事ずいぶん休ませちゃっただろうからね。
僕はもう大丈夫だ。ありがとう、マリア。それじゃあまた電話するよ。シロ。さよなら。あ。マリア、愛しいマリア、僕がもう少し大人でもう少し何かを諦められたなら、僕たちはうまくやれたのだろうか。急いで着かせた。後悔しないね。それとももっと簡単なことなのだろうか。愛しいマリア、気づくのが遅かったけれど、離れられないでいるよ。君の髪を撫でながらぼんやりと君を見てる。声で無邪気に笑う僕の腕に包まれた君。